トメから電話があり旦那に代わろうとした時、お母さんからだよ。早く代わってよ。待ってるよ。何の用だって？金？恋って？金じゃない。あんたの母ちゃんなんだからあんたが話して。いらんよ。あんな式場ババア。で旦那が出たら、いいわ。またね。と電話切ったそうです。私、保有じゃなくてハンズフリーにしてました。トメの不倫判明して以来旦那はトメ大嫌いなのに、トメは息子は私を裏切らないという考え。わかったかトメ。恋のハンズフリーグッジョブ。母親の不倫は知ると途端汚く感じるからしょうがないな。結局ウトは熟年離婚しなかったのかい？子供の成人後だと熟年離婚しても問題ないと思うんだが。ハンズフリーにグッジョブありがとう。ウトは介護必要というか、不倫がバレた時に脳梗塞起こして左側麻痺。離婚しない代わりにトメは介護要員。で戻りウト妹も一緒に暮らし、今まで自由にやってきたツケを払う毎日。トメが不倫してた相手は、旦那の高校の恩師、コトメと次先の親戚、ウト友人、わかっているだけ3人。旦那は高校の恩師のおかげで今の仕事に就き、反動で鬱になったくらい。だからトメを毛嫌いしてる。なのにうちにすがるバカトメです。うへや、そらもう式場ババアとしか言いようがない。せめて何のつながりもない男にしとけよな。よりによってその3人とか家族全員トラウマじゃないかよトメ。すごいビッチだな。トメ激しいクラッシャーだな。自分が楽しければいいのか。不倫相手の人選が最悪すぎる。3人が3人とも。うちの旦那は恩師との絡み画像を見て、鬱になり半年休職。琴音は妊娠中だったんだけど、暴れに暴れたよ。トメと仲が悪いウト妹を、実家に引っ越させたのも琴音。琴音とトメは仲良し親子だったのに、絶縁してる。初孫を抱っこもできず、会えないと泣いてるトメ。不倫は綺麗事を言っても、肉欲に負けた獣だよ。恩師との絡み画像、うわぁ。ビッチトメ何歳？56歳ですよ。あれから旦那がウトに電話、トメからかけさせないように話してました。絡み画像は携帯に入ってました。琴音はその画像をアドレス帳に載ってた人に送信。他の不倫相手が怒り出てくる。不倫相手判明でした。トメは友達も親戚もなくしました。では、不倫してる人は携帯に要注意ですね。56か。学んだ。お達者でとしか。最後までご視聴ありがとうございました。皆様の感想よろしかったらコメント欄でお聞かせください。励みになりますのでチャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。